2020年3月31日です。これから、ウェーブ朝倉学校の春休み6日目理科編をやります。その前に新型コロナウイルスの船橋関係の話を、ご報告しておきますと、部活を楽しみにしていた方はちょっと残念なんですが、まあ仕方がない処置として、部活の開始を、中学校4月1日、小学校4月7日を想定してたんですが、教育委員会の方で本日決定をいたしまして、部活の再開は12日まで休止すると。で13日以降一応再開のもを、目指しているということです。ただ、学校の始業式、入学式などは予定通り縮小した上で、1学期始業式、入学式は実施予定で今のところ動いてますので、まあ状況によっては変わるかもしれませんけど、まあ、始業式入学式新学期は楽しみに、していてください。それでは春休み6日目で理科の問題を やりたいと思うんですが、しばらく、本日から数日間は人体の私たちの体のことをやろうと思います。でこれから言う内容は、まあ、中学のよりも少し、高校で学ぶ内容も入ってるんですけど、まあ、私自身体のことなので分かりやすいと思いますので、大丈夫だと思いますからぜひ学んでみてください。それでは、おっとっとっと、はい、まずは血液のことをやりたいと思います。で血液を、何回かやりたいと思いますね。で赤血球と酸素運搬の話をいたします。でまず私たちの体っていうのはどういうふうになってるかというと、まあ、個人差とか男女差とか、年齢による差もあるんですが、だいたいこんな感じです。大雑把に言うと、約 40% が固形成分、体重60キロの人を想定すると24キロぐらいもは本当に固体成分ですね。で、この残りは実は、60% は水分なんです。人間の体の 60% は水分です。で、昔野口道三という芸大にいた方ですかね、体のことについていろいろ施策を踏まえた人がいました。で野口道三という人が野口体操という体操を生み出して、体の柔軟性を引き出す体操ですね。でその野口体操の影響のもとに竹内俊治という人が演劇理論を生み出しまして、竹内レッスンというのをやってました。で私が学生時代1980年代は竹内レッスンという竹内俊治さんの影響の方が結構多かった時期なんで、私も一回竹内レッスンの真似事をさせていただいたことがあります。で何が言いたいかというと、その体の柔軟性を考える、体操家である野口道三の言った言葉に、ちょっと私がこれから表現するそのままの言葉じゃないんですけど、このような表現をしたんですね。人の体というのは細胞という魚が、海水の中を泳いでいる皮袋のようなもんだという発想をしたんですね。言い方をしたんです。確かに細胞という魚が泳いでる海水、もともと人体は、歴史的には海水からもともと進化してきた歴史がありますので、言えてみようというんですね。でこれはつまり体の中の水分の多さとか柔軟性を大切にすべきだという発想です。で、それがの発想が出るほど実は水分は多いんですね。そしてその水分の多くは細胞内にある水分です。ただ細胞の外にある水分が体液というふうに言いまして、体液の中に、血液、リンパ液、組織液というのがあります。で血液は血管の中を通っているということで分かりやすいと思うんですが、リンパ液というのはリンパ管という、血管と静脈と比較的平行した管の方を通ってまして、あと組織液というのはそういう管からはみ出て細胞と細胞の間を満たしている液です。でこの血液があります。でその厳密に言いますと血液の中にも血球がありますので、これは細胞成分とみなすことができるので、こんな形ですね。で大体人体の、
体重の13分の1が血液だというふうに言われてます。だから体重65キロの人だとちょうど血液は5キロですね。まあということです。まあだいたいだから 4,5 キロだと、あ、4,5 キロで、血液の比重というか密度は、まあ、約1ですので、まあ4リットルから5リットルというふうに考えていただいてよろしいかと思います。さてそれでは血液の中の組成なんですが、まあ4リットルから5リットルとすると、まあキログラム、まあ4キログラムから5キログラムが血液の総量なんですけど、そのうち2キログラム弱は血球という細胞成分です。で残り2キログラム強が、まあこっちの方が多いんですけど、血小という液体成分なんですね。液体成分です。で本日の主役はこの赤血球という話にしたいと思うんですけど、まあこっちの液体成分の方を見てみますと、液体成分のうち 90% は水分ですが、その他に 8% くらい結晶タンパクというのがありまして、これがさまざまなアルブミングロブリンなどのさまざまな大切な働きをするものです。まあこれも機会があったらお話をさせていただきたいと思います。あとグルコースとかナトリウムなど のイオンの仲間があったりしますね。そして血球の中には赤血球、血小板、白血球というのがあります。でこの白血球グループの働きについてはすでに私がまあ、免疫の授業の中でこれまでこの春休み講座の中でも発信してますし、まあ、新型コロナウイルスの関係で免疫独自の話した内容も私の YouTube サイトに載せてありますので、ここら辺先取りして知りたい人はそこを見てみてください。で血小板血液凝固で、これ明日お話をしようと思ってます。で今日はこの赤血球という酸素運搬をするための、まあ、構造の話をいたします。赤血球というのはだいたい8マイクロメートルぐらいの大きさで、こう中央のへこんだ円盤状になって、まあ、ドーナツの真ん中がつながった形ですね、円盤状になっていまして、なんと1ミリかける1ミリかける1ミリ、1ミリ立方の中に500万個もあるんですね。非常にたくさんあります。で最も血球グループの中で数が多いんですね。数が多いと。でまあ、2番目が血小板で、白血球グループは最も数が少ない、数が少ないといっても1立方メートルあたりに1立方ミリメートルあたりに6000個ぐらいあるんですけど、で赤血球は酸素運搬に徹するために細胞の中でさまざまな遺伝子を持っていた核を捨てちゃいました。もう酸素運搬だけに徹するために、袋に単純な袋にしてしまうということで核は捨ててしまいました。さてその赤血球の中に入っているものがヘモグロビンというものなんですね。これ聞いたことありますよね。ヘモグロビン、球状のタンパクでありまして、この部分が、この薄い色で書いてある部分が、アミノ酸のつながりのタンパクの鎖、アミノ酸の鎖でありまして、それが2種類の鎖がアルファベータサーベータサーがあって、その中央部分にヘムという、 こう色素がくっついてます。でこのヘムには鉄が入ってるんですね。鉄を含む色素です。で鉄を含む色素なので、ここに酸素が、ここのヘム鉄のところに酸素が結合するんですね、まあ、4箇所ありますけど、4箇所に酸素が結合できるんです。でそうすると鉄と酸素が結合すると、まあ、いわゆる鉄の錆の色になるんですね。で鉄の錆の色というのは、鉄錆の色って赤系ですね。 実は私たちの血液が赤なのは、ヘム、このヘムをもが鉄だからですね。今の中心部分が鉄だからです。でちなみに、スタートレックという、SF がありますけど、ミスター・スポックというバルカン星人という人が出てきますけど、まあ、想定によると、彼の血液は、バルカン星人の、血液はヘモシアニンという銅で血液を構成、血色素を構成しているので、彼の血は青いという想定になってますね。銅のサビは青系ですので。さて、でこのヘモグロビンの親戚にミオグロビンというのがあります。でミオというのは、筋肉を表す言葉ですね。ミオグロビン。で、このミオグロビンは単量体って、この4つのアミノ酸の鎖 があって、その4つの M があって、これが結びつき合ってる4量体というんですが、4量体のヘモグロビンに比べて3量体ということになってます。
で、これはちょっと後で出てきますので、ヘモグロビンの親戚ミオグロビンというのがあるということも見ておいてください。それでは、本日の、一番のポイントなんですが、赤血球はヘモグロビンを持っていると。で、ヘモグロビンに肺で酸素を結合させるんですね。ヘモグロビンのヘム鉄のところに酸素を結合させて、これが、肺から心臓を経て、全身に送られていくと。全身に送られていくと末端の組織でヘモグロビンが酸素を外します。で、その離した酸素が末端の細胞に送られて、細胞のさまざまな生命活動を担ってるんですね。ここで酸素を積んで、肺で酸素を積んで、末端で酸素を下ろすと。そしてまたこの末端から肺に戻ってくると酸素結合ができるということで、このやり取りをやってるんです。で、その時に、絶妙な仕組みがありまして、人体というのは、絶妙な仕組みでできてるんですが、肺で酸素を積む時には、そのヘモグロビンの酸素飽和度、酸素ヘモグロビンがどれぐらいヘモグロビンの中で酸素が結合しているものの比率が占めているかということが、100% までいかないんですけど、95% とか結構高い値に肺でなるんですね。それが末端組織に行くと、だんだんと酸素、末端組織は酸素がだんだん少なくなってくるので、当然酸素を下ろすんですね、形になります。ただその時に、この、これ前提として言ってきますと、酸素分圧、酸素の量が増えていくと、酸素と結合するヘモグロビンが増えていく。これ単純な話です。この微妙にこう曲線になってるところは、その理由があるんですが、全体的に右上がりになっていることを見ておいてほしいんですが、当然酸素が増えれば酸素と結合するヘモグロビンも増えるということで、右上がりになるわけですね。そして肺ではいっぱい 100% に近いというか、90%何%ぐらいまでヘモグロビンをのうち 酸素と結合するヘモグロビンは 90% になっていると。で、末端組織に行くと酸素が減ってきますので当然離すんですが、その時にこのヘモグロビンと酸素の結合の曲線が若干こうまた下に寄るんですね。で、なぜかというと、末端組織に行くと酸素が少なくなるだけじゃなくて、二酸化炭素も、増えるんです。末端組織は二酸化炭素を よく出してますので、二酸化炭素が増えます。それからちょっと後で言いますけど、こういう付随の現象もありまして、二酸化炭素が増えてるとヘモグロビン に二酸化炭素を結びつきやすい性質があるんですね。で、そうするとライバルみたいなもんですから、ライバルが増えていくと、競合して少し結合力が減るんですね。で、その競合して結合力が減ることが、実はもしその競合作用がなかったとしたら、グラフがこのままなんで、ここまでしか酸素を下ろせないんですが、二酸化炭素の競合作用で、ここまでグラフが、これ右にシフトするとか下にシフトするという表現するんですが、酸素乖離曲線が右にシフトする、下にシフトするので、たくさん酸素を下ろすことができるようになるということですね。で、そういう仕組みで、私たちは末端組織で効率よく酸素を組織に与えることができる。肺でたくさん積んで組織でたくさん下ろすことができるということですね。で、よくスポーツの前に筋肉をウォーミングアップするといいということはありまして、それは一つはその急に運動すると、関節とか痛めやすいので、慣らしておくという意味もあるんですけど、もう一つ意味があります。少し運動すると温度が上昇します。で、そして二酸化炭素、当然ちょっと運動しますので二酸化炭素も増加します。そして、これは酸性化、少し乳酸、その筋肉っていうのが少し運動すると乳酸が出てきまして、その影響で酸性化するんですね。で、酸性化することも実はこのヘモグロビンの酸素乖離曲線をさらに下にその移動させる、右にシフトするとか下にシフトさせる要因となってますので、ウォーミングアップするとこの下に寄り方がさらに下になりますから、よく組織に酸素を下ろしてくれるという仕組みがありますので、ウォーミングアップはその意味でも大切だということです。そんな形でありますので、また明日は血液凝固の話をさせていただきたいと思いますので、またご清聴ありがとうございました。本日は先ほど言ったように、学校の部活の開始が
12日まで中止になったというか、延期になったという13日以降の予定になったということと、まあ、始業式、終業式は予定通り、今のところ縮小で予定通りに1学期を始めようとしているという点、そして、北総育成園の、発症者数が昨日86人になったんですけど、本日の発表で93人まで増えました。まあ、その、情報は全て公式サイトに載せてますので、まあ、本日は特段それだけの報告はしない形にいたしますけど、まあ、気になる方は公式サイトでご覧いただければと思います。それでは2020、いろいろ最後に大変だった2019年度が本日で終わりますけど、また明日、から新しい年度2020年度になりますので、皆様にとっても、まあ、世の中全体にとっても2020年度がこの危機を乗り切り新しい、未来の世の中になっていくことを期待して2019年度の講座を締めくくりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。